キラです。シンガポールダンスシアターというシンガポールのバレエ団でソリストをやっています。3歳の時に母に連れられてバレエを始めました。それから26年間今までずっとバレエをやっています。中学校1年生の時にバレエ留学をカナダに行くことに決めました。それから高校を卒業するまで5年間カナダに留学し、ワシントン DC にあるバレエ学校に1年間だけ留学しました。その時の校長先生がシンガポール人の方で、その方に推薦していただきシンガポールを選びました。やっぱりシンガポールはまだまだ若い国で、ヨーロッパなどに比べると芸術面ではまだまだ勝てないところがあると思います。私はまだシンガポールに来て10年ですが、10年間の間でもすごく大きな成長と進化を遂げていると思います。それに携われること、それから肌でそれを感じれることはシンガポールでしかできないかなと思います。第一印象はシンガポールは狭い国だっていうイメージがあったんですけど、もうそんなこと全くなくって、思っていたより緑がとってもたくさんあって広々としていて、とっても洗練されている国だなと思いました。最初にシンガポールに来た時はやはりマリーナベイサンズやマーライオンなどがあるマリーナエリアとか、オーチャード、セントーサ島などキラキラしている観光地のイメージが強かったのですが、今はボタニックガーデンやイーストコーストパークなど、緑あふれる場所にとても魅力を感じていて、ゆったり時間が流れているなと思います。本当に住みやすくて心地のいい場所です。お休みの日には友達とカフェやレストランにご飯に食べに行ったりとか、お気に入りの場所はデンプシーヒルっていうところなんですね。丘の上にあって、お外でもカフェやランチができたり、とってもゆったりしていてシンガポールを感じられる場所だと思います。お友達がみんなシンガポール来れるようになったら、やっぱりマリーナベイサンズあたりがとても好きなので連れて行きたいなと思います。マリーナベイサンズからの景色も好きなんですが、少し離れたところからマリーナベイサンズを見るのが好きなので、レベル33というレストランとバーですかねに連れてってあげたいなと思います。ローカルフードだと、景色と料理両方楽しめるマカンスートラという、屋台村みたいのがあるんですね。本当に景色が綺麗で、マリーナベイサンズのライトショーなどもそこから見えるのでとてもおすすめです。家族は何回も結構シンガポールに来ていて、公園があるたびに来てくれるんですが、やっぱりとにかく安全で安心で、そうですね、綺麗で一人で歩くのも全く怖くないので、私が練習中や公演中も私抜きでいろんなところに行っています。なので多分私よりももっと詳しいと思います今はコロナ期間ということもあり、舞台などの再開のめどが立っていない状況でもあって、でもその中で芸術家の私たちにしかできないことは何かなと毎日考えながら生活しています。やっぱりモチベーションや、それから体型だったりそのテクニックだったりを維持するのはとても大変なことなんですが、私が情熱を持ってやっているバレエで少しでも誰かの生活や人生に影響が与えられるっていうのはとても幸せなことだと思います。この期間があったからこそ、強くなって戻ってきたなって思ってもらえるように、日々同僚とも励まし合いながら頑張っています。私にとってシンガポールは宝石箱のような場所です